皆さんごきげんよう。今日が、厳密に言うと月曜日始まったばっかの朝の5時なんですけど、で日曜日の夜にあの宮根っていうアナウンサーいるじゃないですか。あの人がやってる、宮根じゃないんだけど、なんかニュース番組で、の特集でね、スケートボードの、女の子、マルチ・エリン・ディダルっていう女の子がいて、その子が、スケボーでなんか転んでもなんかすごいポジティブで笑顔を見せるっていう子がいて、でその子がじゃあなんでそうなのかっていうのをなんか取材したの見たんですよね。でこの子 の家系がすごい貧しくて、貧困にあいでるところで、で親もそのこの子 のスケボーの活動とかよく思わなかったんだけど、なんかこの子のね、才能を見抜いた人がなんか進めてオリンピックまで行ったって話で、すごい才能とかポテンシャルがあったんですよね、この彼女に。でそのなんか特集を見ていて俺泣いちゃったんですよね。なんか仕事でなんか疲れて寝てて起きてテレビつけたらなんかオリンピックとか俺嫌いだしどうでもいいんですけど、なんか見ちゃったんですよね、この記事は、記事がその特番はね、コーナーは。ですごいいい話だなと思って、やっぱ何がいいって、この子 の転んだ時とか失敗した時にその見せる笑顔がすごい綺麗なんですよね。で中山っていうその日本の選手とかもこの子のことが好きって、みんななんかこの子から勇気をもらってるんですよね。でなんか失敗しても大丈夫、次がある次があるみたいな感じで常に笑顔で、普通ね失敗したらあちゃーとか、ね、しかめ面になると思うし、あと競技だからさ、対戦相手がさいいパフォーマンスしたらさ悔しいとかさ、なんか嫉妬とかそういう感情にもなると思うんだけど、彼女は本当に対戦相手がいいパフォーマンスしても笑顔、自分が失敗しても笑顔で、常に前向きで強い。だからそのこの子はそのメダルを取りたいとか結果じゃなくて、このスケボーができる、なんかみんなの前でできるとか、そのね、心意気、心構えが素晴らしいんですよね。ですごいハートのいい選手で、やっぱ一目置かれてるんですよね。で、ありがとうとか言うし、やっぱそのお金がそのなかったっていう、そのね、貧しい家系で育ったっていうのがでかいんだろうね。その裏付けのその班で、不利な、ね、逆境宿命がこの子の心を強くしてるんですよね。もちろんね、同じね、境遇の人でも犯罪に走る人とかもいると思うんですよね、貧しいがゆえにね。でも彼女は強いんだよね、そういった意味で。で記事があったんでちょっと拾ってみましたね。失敗しても笑顔でありがとう、スケートボードディダル選手、フィリピン人の、女の子が SNS で大注目ってことで、で西矢っていうものかな、13歳の女の子が金メダル取って、中山選手が女の子かな、銅メダル取って、女子の話ですね。で快挙を成し遂げた。で7位に入賞したこのディダル選手っていうのが、トリックに失敗するシーンもあったが、見せた笑顔のがその最高だったってね、記事にもなってるんですよね。競技に向かう姿勢が絶賛されている彼女は、家族を貧困から救ったというエピソードを持つ英雄だった書いたんですよね。実際それも特集で見ました。で家族を貧困から救うディダル選手は22歳なんですよね。セブ島出身で貧しい地域なんですよね、フィリピンがね。で日本人なんか全然その豊かだと思うんですよね、こういうところと比べるとね。食うに困ることないじゃないですか俺らは。で、12歳の時にスケボーに出会って、友達から借りたボードに乗ると夢中になったってね。でその日のうちに身につけてしまったって、その大きな技を。だから本当に生まれ持った才能が、ね、神様は貧しいっていうハンデとアスリートとしての、ね、才能を両方与えたんだよね。で父親大工で母親は露天商っていうのかな、敵屋とかやってるってことなのかな。4人兄弟を持つディダル選手にとって最大の障害は貧困だった。初めて大会に出て賞金を手にした時、最初に思いついたのはこれでお米が買えるだったと言って、なんかこれちょっとね、ジーンとしますよね。なんか僕らってそのいくらコロナでね、その不況だとか失業だとか言っても食えなくなるってことはないじゃないですか。まずで
この国の人とかこんなレベルなんですよねって考えると、なんか僕らは恵まれてるなってね、そのどうしてもコロナになる前の、その日本と今を比べて、なんかあちゃーとかね、苦しい苦しい辛い辛い言ってんだけど、まあね、下を見てねどうこうっていうのも良くないかもしれないけど、でもこういうなんか人もいてね、その中でこうやって笑顔を見せて生きてる女の子もいるってね、若いね22歳の子もいるって考えるとね、やっぱなんか僕らの生きるヒントにもなると思うんですよね。で今出てある選手は大会での実績もさることながらスポンサーもつく有力選手だ。で18年にはタイム誌の最も影響力のある、10代25人にも選ばれた。レッドブルによると、ディダル選手は競技で得た賞金を家族のために使い、立派な家に引っ越しをさせたという。そのディダル選手が東京オリンピックで決勝で見せたパフォーマンスに、賞賛が続いている。複数のトリックで失敗したけど、ミスなのは爽やかな笑顔。関係者が、座る観客席大きく一礼し、日本語でありがとうと大きく叫んだってことで、日本の SNS でも注目が高まって、存在だけですスケートボードが好きになる本当に素敵な選手、ね、だから結局さ、その結果よりもこういう、ね、心意気とか心構えのがやっぱ仕事とかスポーツ全てにおいて大事なんだよね。で勝つっていうことは、まあ同時にね、その虚しいことでもあったりとかもするんですよね。やっぱ負けた側にはね、その家族とか背景があって、でね、自分だけが得をして相手がね損しちゃうとか。だからあの僕がその好きな桜井翔一っていう、その、麻雀の、まあ、すごい伝説の人がいるんですよね。もう引退しちゃってるんだけど、その人の言葉とかで、やっぱその勝つっていうのは虚しいことだとも言うし、そのかっこいい人は勝っても負けてもかっこいいって言うんですよね。で、まあ、野村監督なんかもね、勝ちに不思議な勝ちはあるけど負けに不思議な勝ちはないよって言ってるし、その勝った負けたかっていうその結果っていうのはさほど大事じゃないんですよね。まあ大事じゃないと言ったら語弊があるかもしれないけど、それ以上にやっぱ大切なことってあるわけで、でそういうのをこの彼女は教えてくれたんじゃないのかなって思うんですよね。別にこの子はね意図してないとは思うんだけど、だからね、そういった意味でまあこの彼女はね、あの7位なんだけど、あのこんだけの脚光を浴びてるわけだから、7位でも1位でも彼女は、まあ、ある意味そのね、その誇り高い選手っていうかね、そのオリンピックであの活躍した選手、する選手であることは間違いないんだよね。そのパフォーマンスの高さとかを超越してるんだよね、その結果のね難易とかいうのを、なんかすごいいい話で、まあ、英雄って書いてるからね、やっぱこの家族を救うとかね、そういう気持ちがあるから、やっぱそのね糧がこの子を強くして笑顔を作った。やっぱこの愚直さとかね、この根垢っていうのがやっぱり人間にとってね一番大事なのかなって思うんで、ね、素直とか勇気と か, なんか小学生でも分かるような言葉なんだけど、結構ね大人になったりとか、その競い合ったりとかするとね、損得とかが先に行って、そういうのをね、なんか忘れてしまって、なんか幼稚にはなっちゃうんですよね。でも大事なのはこの子みたいな童心さが大事で、これは僕らの社会生活とか、まあ、人生にも、まあ、ものすごく当てはまることだと思っております。どうもありがとうございました。